消える。枝を、枝の方が燃えるし。時計で置いてるから気をつけない。あ？時計で置いてるよ。あ、うん。入れる方向逆じゃない？熱っ。ああ、だから燃える。うん。火かけてる。ほら。消えた。ほら、燃えたで。いけるいける。オッケーオッケーオッケー。それじゃあかん。来た。めっちゃクラクラすんねんけど。もらうな。うん。もう一丁割ろうか。今何分？まだ20分や。20分？さっき26分じゃなかったっけ？20分、20分。あ、さっき16分？そうそう。次。
めっちゃ暑くない？今ので折れた。でもな、これ降ってもな、こうやって飲んだら火つくにこうやって。なかなかいい感じや。行こうか。どこに？このまま持って帰るか。まだ撮ってんで一応。え？あっつここ。このまま持って帰る。ここ来てみ。暑いに決まってんねんけど。このまま持って帰る。まだ待ってや。漏れてる木がいっぱいある。あっつ。でも
ちゃ引いてへんってほんまは。これだ。そのさ、横にユキの横にある木燃やしや、それ。濡れてるやつ。えよ、燃える燃える。うわ。これすげえ。何が？すごい。ほら見て、こっからほんまや。竹でし隅なんで。囲碁がもう3時くらいし。うん。これ日に移ってほしいな、早く。これ全部こぼれてんねん。ズボン履いたらここめっちゃ高いわ。他に